はい、こんにちは。皆さん、女子力上げてますか？アプリの紹介です。はい、じゃーん。ガールズチャンネル。2チャンネルじゃないです。ガールズチャンネル。まとめのアプリなんだけど、いわゆる2ちゃんのまとめって、やっぱり男性向けなんで、こういうね、女性向けって今までなかったんで、普通の2ちゃんのまとめじゃなくて、このアプリが独立したものになってるんです。まとめブログって、どこ見ても、まあ同じなんですよね、内容が。要は2チャンネルにトピックが上がって、そのすれたてにコメントがついて、それをまとめてるんで、どこも同じになっちゃうんですけど、これはトピックが立って、で、そのアプリ内で書き込みが出てくるんで、そこが面白い。さらに、いわゆる YouTube みたく、グッドバッド、好きに投票できるんですよ。鬼女の皆さんもいるだろうし、まあ私は鬼女じゃなく、独女プラス、まあ魔女。皆さん状況になりたいですよね。情弱は嫌ですよね。状況になりたい。で、私やっぱね、まとめブログとか、まとめアプリっていうのいっぱい見てるんですよ。なんだろうね、ちょっと会員2チャンネルっていうニュアンスかな。このガールズチャンネルにしかない、面白さがあるんですよ。時間を忘れてしまうほど熱中することは何ですかってサムネ見てくださいよ。これ分かる人分かると思うんですけど、ドラクエです。夢中になりすぎて食べるの忘れる。1位は当然ガルちゃん、要はガールズチャンネル。ここの住人なんですよ。もうお前どこの板住んでんの、お前どこの板住んでんのって聞かれて、昔自分天国とかビップにはいないですっつったのに、でも天国いんのかよとか言って追いかけ回されたりとか、そういうね、まあ昔あったよね、2ちゃんのオフ板とかね、突発オフとか私も言ってました。男性が見ても面白いと思うんで、ちょっとね、今までのこういったタイプのまとめとはね、一線を画する感じかなと思った新しいアプリだと思います。よかったらコメント欄にリンク貼っときますんで、ダウンロードしてみてください。ガールズチャンネルの紹介でした。バイバーイ。